まもなく勝負どころ、青番周回4コーナー回ってホームに戻ってきました。赤番前5番の田山がゆっくりと仕掛けていって、どうでしょう、優勝候補筆頭格の中本、中南のインコースに封じ込めるか。そのアウトで止まりました5番の田山。九州の地域型は別戦勝負。一方前行きは2番の森安。森安は自在型ですが、一旦送り出して、そして5番の田山先頭、ジャンを迎えます。今度は中段のアウトまで追い上げた7番の中本。中本がそのアウトコース。一方2番の森安は車を下げての7番手。さあ5番の田山が先行体制に入る。後ろを見ながらゆっくり流し流してペース先行になりました。4番手はじっくり落ち着いて構える中本。あとは2番の森安が7番手です。一列棒状2コーナーから踏み込む5番の田山です。あとは2コーナー、7番の中本が踏み込んでいく。このスピード、初日同様ものすごいまくり。山下のブロックをかいくぐりました。後ろが切れました7番の中本だ。ここ圧倒的な強さ。4コーナー回って独走になりました。5番の田山が2番手なんですが、圧勝で完全優勝、3度目の V ゴール。7番中本剛、初日同様力強さを見せました。完全優勝。リプレイで振り返りましょう。すんなり4番手を確保した中本。こうなりますと、あとは2コーナー、5番田山が踏み込んでいったんですが、5番のその田山を捉え切った7番の中本、山田は切れました。独走になりまして直線、あとは引き離すだけ。2番手以降は田山が踏ん張って、あとは9番の山下が切り替える。7番の中本圧勝の完全優勝。5番の田山が2着に残って、あとは山下が突っ込んでの3着到達です。7番5番9番、どうぞ決定放送をお待ちください。第8レースでした。